はい、皆さんこんにちは、アミティ先生です。今日はタイポグラフィーの作り方を紹介していきます。文字を使ってこういうグラフィカルなデザインを作ることをタイポグラフィーとか、あとはレタリングって呼んだりするんですけど、それを iPad でどうやって作るかっていうのを紹介していきます。で、今日使うのはプロクリエイトっていうアプリです。1200円ぐらいのお絵かきアプリなんですけど、めちゃくちゃおすすめなので、まだ持ってない人はぜひダウンロードしてみてください。で、今日参考にするのはこういうデザイン、こういう文字の周りに縁をかたどって、その文字の中を色塗ったりとか、ちょっとグラデーションつけたりっていうやり方をプロクリエイトで紹介していきます。で、今すごいコロナでね、大変な時期になってきてますけど、こういう Wash your hands って帰ったら手を洗おうっていう意味なんですけど、こういうなんか啓蒙ポスターみたいなのを作って SNS とかでね、投稿していきたいなと思いますので、皆さんも最後まで見て一緒に作ってもらえたら嬉しいなって思います。はい、じゃあ始めていきます。まずプロクリエイトはですね、右上にプラスボタンがあるので、ここからキャンバスを作っていきます。今回はスクリーンサイズっていうキャンバスで始めていきます。で、一番最初に文字を書くんですけど、文字を書くブラシ、今回は私自分でいろいろブラシカスタマイズして作ってるものがあるんですけど、それを使っていきます。で、以前にもちょっと紹介したんですけど、16種類のブラシが入ったスクリプトブラシセットっていうのを作ってるので、もうこれ使ったらね、めっちゃかっこいい文字がたくさん書けるので、よかったら見てみてください。で、今回はですね、そのスクリプトブラシセットの中の16番目、シータートルですね、ウミガメブラシを使って書いていきます。で、文字を書く時のコツなんですけど、初めはですね、あんまり大きさとか気にせずに思いっきりキャンバス全体に書いてください。こんな感じで。で、文字のサイズって後からいくらでも変更できるんで、紙だとね、こう一個一個の文字のバランス決めてから書かなきゃいけないので、一番最初に文字大きく書きすぎると、最後の方文字めちゃくちゃちっちゃくなるとかね、経験皆さんあると思うんですけど、そんなことも心配しなくて大丈夫です。デジタルアートはいくらでも後から変更ができるので、まずはですね、思いっきりキャンバス全体に文字を書いていきます。で、私はですね、何回も何回も間違えます、こんな感じで。なので、消しては書いて、消しては書いてっていうのを繰り返してますね。はい、で、文字書けたらサイズ変形かけていきます。サイズ変形は上の矢印ボタンからこうキューってサイズを小さくします。で、あんまりこう文字でバーンってキャンバス埋めるんじゃなくって、ちょっとこの上下左右のマージンと呼ばれる余白の部分ですね、を残してあげると上品に綺麗なデザインになっていきます。で、もしですね、一個一個の文字のサイズ変えたいときは、セレクションツールを使います。セレクションツールは左上のこの、右から2番目ですね。これを選択して、例えばこの R をの文字を変えたいときは、R だけをこうやって囲ってあげます。で、矢印ボタンに持ち替えると、こうやって移動することもできるし、回転とか、あとでっかくしたりすることもできます。で、まあこんな感じで一個一個の文字のサイズだったりとか位置を変えて綺麗な文字並びに変えていくんですけど、この文字のですね、下のベースのライン、ベースラインというんですけど、そこを合わせるような感じでこう位置を調節していくと結構綺麗に見えますね。この S のところとか、もうちょっと上ですね。そうするとこのハンズのベースラインですね、下の下線のラインが合うので、まあちょっとしたことですけど、こういう線、見えない線を合わせることによって結構綺麗なデザインになってきます。で、こっから色をつけたり装飾をしていくんですけど、まずですね、この文字を白に変えるんですけど、こう白に変えてしまうと背景の白と同一化してしまうので、この背景の色をまずグレー色に変えてください。ほんの少しだけで大丈夫です。で、新しいレイヤー1個上に追加して、このレイヤーを文字のレイヤーの下に順番並び替えてください。一番下にレイヤーを持っていきます。で、この文字のレイヤーあると思うんですけど、ここをですね、白に変える方法です。タップすると反転っていうボタンがですね、ここにあります。下から3番目、それを押すと色が反転します。黒の場合は白ですね、青の場合は黄色とか、赤の場合はオレンジに反転します。で、文字白にできたら、周りにですね、黒い縁をつけていきます。で、この縁をつける時のブラシはですね、インキングっていうボックスの中に、スタジオペンっていうブラシがあります。これすごく滑らかに曲線が描けるので、このスタジオペンを使って、この文字の周りを囲っていきます。
で、この時のコツなんですけど、この縁の、太さは全体的に同じぐらいに揃えてください。太いところがあったり細いところがあったりするとちょっといびつに見えちゃうので、この縁の太さを均等になるように頑張って調整していってください。で、縁ができたんですけど、ちょっとね、よく見るとこの白いところ透けてたりするんですよね。黒が透けちゃったりしてるので、これしっかり真っ白にしたいときはですね、このレイヤーを複製します。左にスワイプして複製すると1個上にレイヤーが追加されたような状態になるので、この状態で上のレイヤーを選択して、下に結合っていうボタンがあります。そうするとこの下のレイヤーと重なって1個のレイヤーになるんですけど、そうするとしっかり真っ白のレイヤーになってくれるので、こういう裏技を使うのもありです。で、こういう黒がね、濡れてないところはしっかり塗っていきましょう。で、次文字の中を塗っていきます。その時は新しいレイヤーを1個上に追加して、そこに色を塗っていくんですけど、ここでちょっといろいろブラシを紹介したいと思います。で、一番初めこのキドっていうボックスの中にあるネピュラっていうブラシがね、結構面白いんで、これを使ってちょっと描いてみるんですけど、こんな感じですごい宇宙のなんかね、幻想的な表現とかを作ることができます。で、これ面白いのがプロクリエイトって筆圧によって色を変えたりしてくれるので、ギュって押すとちょっと白くなったりとか、弱く押すと青みがかったりとかするので、結構このブラシ面白いです。で、こんな感じで色が塗れたら、今文字のところからはみ出しちゃってるじゃないですか。で、これをはみ出さないようにする設定がマスクオクリップっていうものがあります。このレイヤーを選択して、その中にマスクオクリップっていうボタンがあるので、これを押すとこんな感じで、この文字の中だけ色が塗られたような感じになります。で、これをマスクオクリップっていうので皆さん覚えておいてください。で、もし他の表現とか試したいときはプラスで新しいレイヤー作って、さっきと同じブラシで、例えば違うやつですね、ポケライトってやつを選んで、この上でなぞります。で、適当にこんな感じで覆いかぶさるように塗ってですね、さっきと同じレイヤーのところをクリックしてマスクをクリップってやつにすると、この文字の中だけが塗られたような感覚になるので、これで比較ができますね。さっきのポケライトにするのかネピュラにするのかっていうのは、ここの表示非表示で変えることができるので、これでいろんなものを比べて、自分の好きなテクスチャーに決めていくこともできます。で、他にはですね、このスプレーのボックスにあるスプラッターっていうブラシとかね、これとかめっちゃ水っぽいですよね。で、色変えて重ね塗りしてもいいと思います。で、あとはこの水彩ボックスの中にある弾ける水とかも面白いですね。こういう垂れた水しぶきみたいなのが簡単に描けるので、こういうのね、手作業で描こうと思ったら一個一個点々描かなきゃいけなかったりめんどくさいんですけど、こういうのも一瞬で描けてしまうというブラシもあります。で、今回は最終的にこのアーティスティックっていうボックスの中にある、オーロラっていうブラシを使っていきます。オーロラはこんな感じで筆圧によって色が変わっていきます。で、なんかこうクリスタルみたいなのが散らばったような表現になっていきます。ブラシを大きくするとこんな感じ、結構絵の具っぽい要素もありますね。で、これを使って先にですね、ここのレイヤーをタップしてマスクをクリップにしておいてから今度は塗っていきます。で、そうすると、まあ、はみ出さずに最初から塗れるので、この方がやりやすいと思います。で、できたらですね、いらないレイヤーは消していきましょう。消すときはダブル選択、右にスワイプしていって上の削除っていうボタンを押すと消えます。これでシンプルになりましたね。で、ここから新しいレイヤー1個上に追加して、ちょっと白の要素を加えていきます。スタジオペンを使ってちょっとこの水玉みたいなのを手書きで描いていきます。
で、これでほぼ完成なんですけど、最後もうちょっと水玉の装飾を加えていきます。で、その前にグループ化しましょう。グループ化するときは複数選択です。右にスワイプしていきます。で、右上グループっていうところを押すと、こんな感じで1個のまとまりに固まってくれるので、その状態で1個上に新しいレイヤーを追加してください。こうやってグループ化すると後から見て分かりやすくなります。で、この下のレイヤーのところのウォッシュはハンドの文字のところですね、これの不透明度少し下げます。 80% ぐらいです。で、新しいレイヤーのところ選択して、ここにですね、水玉の模様を描いていくので、ちょっと先に下書きで鉛筆のブラシ取って、色はピンクで下書きの線を描いていきます。で、ある程度描けたら、このレイヤーの不透明度を少し下げます。ちょっとピンクが見えるぐらいにして、で、また新しいレイヤーを1個上に追加してください。で、ここにスタジオペンを使って水玉をですね、上に重ね塗りしていきます。さっきピンクで描いたところの上をなぞるような感じです。こんな感じ。で、どんどん描いていきます。で、次、この水玉にもですね、周りに黒い縁をつけます。新しいレイヤー1個上に追加して、これをですね、長押ししながら下に1個下に持っていってください。で、ここに黒い縁を描いていくんですけど、これを描くにあたってもちょっと設定が必要なので、一番下のレイヤーです。一番下の黒いレイヤーの不透明度を下げます。 N のところのタッチして、こう 70% ぐらいに不透明度を変えてください。で、この状態で準備完了なので、で、ここにスタジオペンで黒色で、この水玉の周りですねを塗っていきます。で、さっき不透明度ね、下のところの不透明度下げたので、これで黒がね、こういう風に見やすくなってるので、かなり描きやすいです。で、こういう風に一回一回レイヤーの不透明度とかを下げて、見やすくしてから上にどんどん装飾をね、重ねて描いていくような感じで進めると結構綺麗に描けるので、最初はレイヤーの使い方とか全然わからないかもしれないんですけど、このプロクリエイトのレイヤーの使い方は過去の動画にもたくさん出してるので、再生リストのところのプロクリエイトっていうところのボックスに進んでください。そうすると、今までのプロクリエイトのチュートリアルたくさん見れるので、そこで、勉強して、またわかったらこのチュートリアルに戻ってくるみたいな感じで使ってもらえると嬉しいなって思います。はい、で、こんな感じで完成です。やったこととしては、文字書いてその周りに縁を取って、中に色を塗ったっていう、それだけのことなんですけど、本当に簡単にこれぐらいのことは誰でもできるようになります。で、例えばこの中の色ですね、さっきマスククリップで塗ったところのこの色を変えたいと思ったら、上のところにですね、調整パネルで、色相彩度明るさっていうところがあるので、これを選択すると、この色相パネルが出てきます。で、色相のスライダーをいじると、こうやってね、色が変わってくれるので、後から色変更したいなっていう時はここからやっていってください。で、あとはカーブっていうのもありますね。カーブはちょっと上級者向けないんですけど、このカーブの曲線をいじることによって色のコントラストを変えたりすることもできます。はい、で、こんな感じで完成になります。いかがでしょうか。ロゴっぽい感じのタイポグラフィー作りたかったので、結構うまくいったかなと思います。で、このウォッシュアハンズのタイポグラフィーなんですけど、実は今 iPad メイトのコミュニティの方で宿題企画として出してるものなんですけど、すごいいろんなデザインが上がってきてます。例えばこれ、ゆうさんです。この文字がね、水っぽいプルプルになってて、すごい可愛いですね。で、あとは石油さん、これはどうやって作ったんでしょうね。アフィニティデザイナーかな。この文字のところが、縁デザインになってるのとか、結構可愛いですね。で、あとはサキさん。サキさんすごいですね。さすがです。こう、立体文字のウォッシュはハンズです。で、サトゥーンさん。サトゥーンさんもすごい凝ってますね。
めちゃくちゃうまいですね。もう全然私なんか足元にも及ばないぐらいすごいデザイン性が高いものなんですけど、向こう側の手がちょっと透けてる感じとかも私好きで、結構すごいなって思いながらいつも見てます。で、あとはゴーン太郎さん。ゴーン太郎さんは、カットエフェクトっていう、まあ、そういう技法があるんですけど、それを使ってこのウォシュアハンドと書いてくれましたね。で、あとはめぐみさん。めぐみさんはすごいタイポグラフィーが上手な方で、いろんなデザイン、いろんな文字デザインをされてる方なんですけど、本当にいつも勉強になります。まあ、こんなのがたくさん見れます。iPad Mate の方では。で、みんなのデザインに対して私が一個一個こうアドバイスというか赤ペン先生みたいな企画もやってるので、よかったらですね、この4月から皆さんね、お家で何かクリエイティブなことしてみたいとか、ちょっと学びのあることをしたいと思ってる皆さんはですね、ぜひ iPad Mate の方覗いてもらえると嬉しいなって思います。で、今日書いたこのウォシュアハンズのデザインなんですけど、皆さんもよかったらですね、何か自分でタイポグラフィーのデザイン作ってもらって、ウォシュアハンズの、ハッシュタグとかで投稿してもらったらですね、私ちょっとこのハッシュタグ追っかけて皆さんのデザインとか見に行くので、よかったらやってもらえると嬉しいです。で、まあこんなご時世ですけど、お家でもできることってたくさんあると思うので、こうみんなでね、クリエイティブなことをしながら毎日楽しくやっていけたらと思ってます。アミティ先生は引き続き YouTube の更新たくさん頑張っていきますので、皆さんよろしくお願いします。はい、ということで今日は以上になります。よかったらぜひいいねボタンも押してもらえると嬉しいです。では次回の動画もお楽しみに。バイバイ。